っきはひどい目にあったのだ。繁華街のメーターボックスにゲロをぶちまけるおっさんの気持ちがちょっとわかったのだ。気を取り直して次のところに行くのだ。ごめんください、 J 水道局センターです。いないのだ。ここは正直止めたくはないのだ。仕方ないのだ。メーターは裏手なのだ。お目当ての水道メーターはそこにあるのだ。ここは欲目を凝らす必要があるのだ。ここは普段犬を放し飼いにしてて、トイレのしつけがなってないのでうんこ満載なのだ。当然ながら犬のうんこ臭いのだ。なんとかうんこを避けてたどり着いたのだ。新確認、停水執行なのだ。次に行くのだ。ここもさっきとは別の意味で止めたくはないのだ。 J 水道局センターです。いないのだ。ここはいつもいないのだ。あそこにいる2匹の大型犬はリードでつながれているけど、リードの長さからしてメーターボックスは有効射程範囲なのだ。分かってはいるのだ。この2匹は吠えないし動かないのは。でも保証はないのだ。襲ってこない保証はないのだ。ここはすでにあのドーベルマンの有効範囲内なのだ。心臓が。なんせお客さんかな。こんにちは、 J 水道局センターのズンダモンです。水道さんやったか。そうか、どうやったかの。はい、カクカクシカジカです。そうか、カクカクシカジカだったか。わし、かなり耳が通るな。すまんが来てくれた時は玄関開けて呼びかけてくれんかの。そうだったんですね。次からそうしますのだ。それで本日のところはいろいろあったけど、今日の停水執行分は全て終わったのだ。もうすぐ今日の営業時間も終了なのだ。事務所に戻って残務処理をするのだ。今日のお昼は吐いちゃったから、晩ご飯は大好きなずんだ餅を食べるのだ。うわ、電話が鳴っちゃったのだ。お疲れ様です、ずんだもんです。お疲れ様です、すずみです。本日停水執行されたお客様のご入金がありましたので、停水解除をお願いします。はい、夜間に一番来たくないところに来ましたよ。こんなに暗いと目を凝らしても見えませんよね。うんこは。はあ、やっとたどり着いたのだ。ほんとクソみたいなところなのだ。さっさと解除してお家に帰るのだ。はい、これで本当におしまいなのだ。わっ。